にちは。科学のお姉さん五十嵐美希です。荒彦です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。先生、ものすごい暑い時期ですけど。暑すぎだよもう全く食欲がないんですけど、本当にね。ねえ、ライコくん本当食べないからね。そうね、もう何食べたか覚えてない。最近、聞いたことなかったんだけど、先生の好きな食べ物って何なの？お寿司とお寿司、ラーメンとラーメンと、あとお蕎麦とお蕎麦と、あとうどんうどんとと、麺類多めだな。麺類多めだな。夏はあんま食欲ないの？朝もねないかな。回るお寿司とか行くと何皿ぐらい食べるの？20。いや、大食いだよ。それ大食いって言うんで、先生。そうなの？なんかいろいろコメントでもね、先生大食いなのなんての来てたけど。そうだね、なんかいっぱい聞かれたよ。なんか大食いなんですかって。そう。でもやっぱね、大食いの方が元気出るし。元気だね。いいと思います。はい。で、今日は先生、どんなことやるのかな？この間吸水ポリマーを使ったの覚えてる？覚えてる。覚えてる？綺麗な雪みたいになるやつだよね。そう、白い粉に水を入れたら雪みたいになったよね。だけどあれで終わりじゃないんです。まだ続きがあるってこと？そうなんですよ。だから今日は一緒にねやってみてほしいなと思います。それでは今日もレッツサイエンス。それでは早速実験をしていきます。まずは吸水ポリマーを入れていきます。ここまではね前回と一緒ですね。そうですね。さあこれが吸水ポリマーです。横でしっかり見てます。見てます。これおむつとかにもね入って水を吸収するようなものです。そうですよ。だよね、前のね実験でやった時もやったよね。水を吸収すると。そう。じゃあこれぐらい入れて、続いてこの吸水ポリマーにお水を入れていきます。なかくんこれどうなるか覚えてる？覚えてる。本当？もうどうなる？早速入れてみて。じらさないで。じらさない。おお、そうこれ綺麗な雪みたいに。もう本当一瞬で水をこのように。いや本当一瞬ですね。吸いますよね。はい。一瞬で水を吸うのが吸水ポリマーです。この続きがある。そう、これだけで今日は終わりません。その前に今ねこんな感じでとてもサラサラしてもう水分はなくなってるかな。この吸水ポリマーが全部水を吸ってサラサラした状態になっています。今日はこれにじゃん、お塩を入れるとどうなるかやってみたいと思います。おお、塩を入れるとさらに雪が増えるね。なんかさ、ちょっと似てるじゃない？吸水ポリマーとこうね見た目はね。そうだけどこれでまた不思議なことが起こるからよく見ててね。ちゃんと見ときます。はい、じゃあ実際に入れてみます。今のところ普通ですよ。ね。はい。そう。結構入れるんですね。こんな感じで。じっと見る。じっと見る。とりあえずじっと見てようか。さあこのように塩を混ぜると。そう混ぜるとあれなんか湿ってきました。本当だ。ほら見て。うわ本当だ。全然もう湿ってきたよ。この辺とか水分が。本当だ。水分がもう出てきちゃってる。水分があんなにサラサラしてたのに、なんと水がこのように。うわ、塩を入れることによってそう出てきちゃうんです。先生。はい。これはなんでこうなるの？それはね、吸水ポリマーの中と外を比べると外側の方が塩分が濃いので、それを下げようとして中の水が外側に出ていきました。いやこれでも本当に意外と簡単そうにできるのかな。ちょっとやってみたいなと思ったけど。あ、本当に？何その笑顔。そんなあなたにミキラボから吸水ポリマーのグッズが出ました。出ちゃった。これはね、こういう風に吸水ポリマーを使って可愛いアクセサリーを作ることができます。吸水ポリマーなんかいろんなね使い方があるよね。なるほど。今日みたいにいろいろお塩でね実験することもできるし、このように飾りとしてね
可愛く作ることもできるんです。いろんな用途があるってことだね。そうだね。なるほど。なんかみんなもこんなことやったらいいんじゃないかみたいなことをね、どんどん吸水ポリマーで試してみるのもいいかもしれないね。なるほど。それでまた教えてくれれば皆さんもね、それでまたコメントとかくれたらすごく嬉しいです。じゃあみんなも気をつけて実験してください。はい。それじゃあまたね。バイババイーイ。バイ。この動画がためになったというお友達はグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。お願いします。あと先生に質問ややってほしい実験があったらぜひコメント欄にも書いてね。お待ちしてます。